すごくない？めっちゃ綺麗。うわー、いいね。いいよ。帰り道ある。ダメんだよ。これが2度。ああ、いいねいいね。あ、もうね、つけます。ああ、左移して。左、そんなにいい景色なかったけど。ああ、下いい。ああ、ここだよ。キャンプサイトだ。お前いける？これ見てみ、ビビるから。これ左から入れんの？いや、じゃこっからしか入れないね。待機場。この狭さよ。マジでお前これいけんの？で、いけるいける。いけるっていうか、もう行くしかないよ、ね。畳んだわ。ここ。ここ。いや、右の石。いやー、到着ですね。長かったよ、俺は。あ、いいよ、この絵めちゃめちゃいい。キャンプ場入ってきた。はい、自衛官募集。よいしょー。本当でいっぱいいる。なんか2人用以外のなんか書いてあるところ、どこがいい？この辺がいい？この辺ですか？うん、どこでもいいよ。ここでもいいの？車で大丈夫かダメだ。みんな絶妙な位置に止められて。あ、そこにするじゃん。草好きある。バイク自転車用って書いてあるけど。同じじゃん。ここに何かいる。テレビでも車持ってきたやつ。あれね。そうかな。完璧すぎんか？
れさ、もうちょっと長いポロ欲しいよね。長いよ。そしたらさ、要はさ、ここ完全にこうなる。ああ、なるほどね。短いとさ、下がっちゃう。あんま屋根がさ、でもいいんじゃない？本当。すごい形になってる。大丈夫？頭いいわ。ああ、もう立たないよ、こうしたら。16節といや、屋根高くない？高い。なんかこれはもう技術。電圧なの？成長が見えるもん。え？成長が見える。前も見てねやろ。すんませまない。悪いよ。一方手ほとんど。酒飲みて。一歩死んだ。おい。俺マジでさ、俺の足がビールになった。もう最悪。うわ。ここにボケしてんだよ。おお、気持ちいい。レベルが違うんだよ。やばいよ。やばい。綺麗に割れたよ。力いったわ今。もう斧なんや。もうナイフが出てくるところはないかもしれない。じゃあ俺のノコギリ折れてる。次あるよ。これよりもちょっと気持ちいいかも。こんなパーリングってならんことある。びっくりする。さっきまであんな言ってたのにな。なんで？あ、いってる。いってる。いいよ。なんで割れないの？なんで割れるの？みんな巻き割りがしたくてくるんだ。あ、これなんかすごい。これだ。巻き割りがしたくては来ないと。巻き割りがメインじゃない。巻き割りは絶対にメインじゃない。だから持ってきたんだから食うんだろ。なんない。
じゃない？あっちいったんじゃない？やっぱどんぐらいいく？こんぐらい？ああ、うまいね。ああ、もう絶対うまい。これでカレー入れっか。なんかよ。絶対うまい。マジでうまい。ベーコンの油入ったら絶対うまいやん。天才かもしれない。これはやば。これもういいと思う。これ火どけるよこれ。一回。さっき鍋敷き置いたかった。ガチでうまい。鍋敷きの上置いてたか最強じゃね食べてる。めっちゃうまい。あれはゴミでした。ゴミ出なかったね。もう焼いてもいい。やった。感がいいんだけどさ、うまくて。泡が出てさ、泡がこう沈んでいくの気持ちいいよね。何このチーズコロッケ。結構ね、面積取る。これ無理だろ。やばいぞ。
2枚ぐらい取り2枚ですね。これやばいなやばいな10万なんですよ。あ、でもそうか、今年25？そう25か、もう。なったな。京都30です。